はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。安田でございます。白血病闘病生活の気晴らしいね、自宅から動画を配信していきます。この動画でね、僕みたいに白血病や癌になってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってもらえますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信をきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の決意が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いします。そしてね、よりたくさんの方々に献血骨髄バンクを知ってもらうために、皆様にもやっていただきたいものすごく簡単なことがあります。それはグッドボタンとチャンネル登録を押してもらうことです。それをするだけで、あとは YouTube を運営している Google になる AI がよりたくさんの方々にこの安数のチャンネルを勝手に表示してくれます。ものすごく簡単な方法なので、ぜひよろしくお願いします。はい、2回ほど前くらいの動画でですね、目の病気の話をしたんですけどね、僕はその時の症状の名前を、病名をですね、度忘れしたんですけども、思い出しました。というか、過去の動画を遡って見つけたんですよね。角膜が傷つき、黒目なんですけども、その黒目の表面が目に発症する GVHD により、涙が出にくくなる乾燥によってね、まぶたのこの開け閉め、パチパチする開け閉めによる摩擦でね、傷ついてしまっていました。それを黒目の細胞がね、傷口を治そうと、元に戻そうとしてですね、細胞をね、糸状、もう細い糸状にね、細長い細胞を作って、黒目にね、カバーをかけようとして、その再生機能をね、働かせすぎたことによって、その細長い細胞を作りすぎて目が開かなくなったんです。その名前をね、偽膜視床角膜炎と言います。偽膜視床角膜炎ね、摩擦を少なくするためにですね、ヒアルロン酸の目薬をもらいました。まぶたの摩擦による炎症を抑えるためと、まぶたの摩擦により傷ついた黒目の表面の傷口をケアするために、ステロイドの目薬ももらいました。ほんで、あれですわ、目にも一応回復機能があるらしいんですね。今回僕が病気を発症した、黒目と呼ばれている角膜の表面にはですね、角膜上皮細胞層というのがあって、難しいんですけども、それらが時間単位で新しい細胞を作ってくれます。血管が通ってる箇所との傷と比べるとですね、なんつったらいいんかな、例えば注射や採血するでしょ、その時の注射針で刺し傷のような軽い傷の場合であれば、3分から5分という5分単位でね、各細胞が再生されて止血もされます。でもそれに比べて黒目ね、角膜の細胞というものは再生時間は時間単位なので、長いことは待たなあきません。だから痛みが治るのにも時間がかかって、その痛みに耐えてるその間にね、人間というものはいろんなことを思ってしまうんでしょうね。僕はこのまま目が見えなくなったらどうしようと、この体験がね、きっかけで怖いことを考えてしまいました。でもその後、何らかのきっかけでまた目に痛みが出たら、あの頃のことを思い出すんでしょうね。例えば小さいお子さんが走っててね、こけたとしましょう。するとそのお子さんはその道を通るたびに、その道を思い出すたびにですね、こけたことを思い出して、慎重に一歩ずつ歩くか、もしくはその道を通るのを嫌がるでしょう。しかしそんなことがあっても、それでも人は忘れるんです。それはね、成功体験をした時です。嬉しかったことがあると忘れることができる瞬間があり、その気持ちが続く時があります。例えば自転車に乗る練習をしている時、最初は補助輪という、馴染みのある言い方では、コマありとかって言いますよね。そのコマがあるからこけない、安心です。これは上手になったら片方だけのコマが外されます。右と左の安定がなくなります。不安です。さらに上手になったらもう片方のコマを外されます。
さらに不安定になります。めっちゃ不安です。そして子供は言います。お父さんちゃんと持っといてや、お母さん手離さんといてや、心の叫びです。こけてしまうという怖かった思い出が蘇るんですね。それでも親は、まあ、練習に付き合ってくれてる人はね、その恐怖を克服してほしいと思って胸を痛めながら手を離すんですね。そしたら練習の甲斐があって乗れるようになります。その瞬間に怖かった思い出を忘れることができます。まあ、病気もそれと同じですね。症状が出てきたから怖いし痛い、めっちゃ不安になります。でも怖さや痛さが消えていくと忘れることができるんです。それをしてくれるのが、まあ、今回僕の目の体験で言うところの目薬であったり、先生の安心させてくれる言葉と、まあ、これを見てくれている皆さんの応援メッセージ、コメントだったんです。人は何かを乗り越える時には一人では乗り越えられない時があります。その時は助けてもらいましょう。そして元気になったら誰かを助けてあげましょう、ね、それができる簡単な方法が献血だと思います。まあ、今日は以上です。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画いいと思ってもらいましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてね、この動画、このチャンネルがよりたくさんの方に届きますことを願っております。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気です。